毎度なじみルテのチャンネル旅の道草斉谷です。鰺ヶ沢、ここにですねうまい名物があると聞いてですねやってきたんですね。以前去年の10月にですね陸奥湊でヒラメの漬け丼を食べたんですけども、なんとここの鰺ヶ沢もですね名物ヒラメの漬け丼があるっちゅうことで、ぜひこれをね食べていきたいなと思いましてですねここに来た次第でございます。そして何やらけっぱれ我が町出身舞の海ってここ出身なんだ。へー、とりあえずなんかね Google マップ調べているとこっちの方に行くとですね何かあるみたいなのでちょっと行きたいなと思います。食事前はビール、朝日スーパードライ、中瓶、昼飲みやっちゃいます。あかん。一品目はマグロ釜焼き、うまそう。うわ、20分以上待ったかいあったぜ。いただきます。なかなか手に入んないですよね、電車の山入んなんて。山入れるちょっと返してほしいな。あーでしょうね、逆に山入れる、うん、そうですよね、そういう感じね。若干返して山入れる場合はなんかあれマグロがねうまいから、マグロがねうまいからもうこっちだろっていう。焼き具合大丈夫でした？あー全然うまいです、本当にもう最高です。おー、ありがとうございます。いただきます。青森の名酒、伝酒の山杯仕込み、もっきりも結構多めで嬉しいですね。しっかり味の山杯仕込みに味のあるマグロ釜焼きはベストの組み合わせ。マグロは噛めば噛むほどに味が染み出してきます。うまーい。ヒラメで作ったカラスミってマジかっていう、これ絶対酒に合うよねっていうのね、酒の主導だよねっていう。そしてヒラメのカラスミはなんとお店からのサービス。嬉しい。おそらくはこれを当てにさらに酒飲んでねというメッセージなんやろうな。それでもサービスの一品は嬉しいですよね。まったりとした口当たりにいい感じの塩気が酒のアクセルを踏み込んでしまいます。4体なんて飲みたくても飲めないですからね。なんで置いてんのっていう。あ、確かに有名なる前からあ、お付き合いで、うん、だから一本しか飲めない。そうですよね。飲みたくても飲めないですからね、飲ましてくれないですからね。マジこんだけついてくるんだ。嘘でしょ、ナス。こりゃやっべえよ、ほんと。あー、やっべえ、まさこれ。うわぁ、繊細すぎるわ。マジ？これは、ちょっとダメっしょ。このヒラメのカラスミと、いやこのしょっぱさと14だよ。いやこれあかんわ、やってまうパターンやわ、ほんま。これで14台1000円なんだから、えっていう。鰺ヶ沢のうちで死んだね、ほんと。次からどうしようかなっていう。もう知らない。さあお待ちかね、新打ちはお目当てにしていましたヒラメの漬け丼。いただきます。見るからにうまいしかないやつやろ、これ丼に書いてるで。私うまいっすって。なんでやねん。身はしっかりとタレに漬け込まれています。縁側も肉厚ですね。こりゃ期待しちゃっていいですよ。食らい尽くせ。甘辛い醤油ダレにしっかりと漬けられていて、ビミー。2022年にいただきました、陸奥湊の港食堂さんのそれと比べて、はっきりとした味付けになっていました。
向こうはひっきりなしにお客さんが来る一方で、こちらは知る人ぞ知るといった場所なので、その部分も手伝って丁寧に仕上がっているのかもしれません。あ、港食堂さんをディスってるわけではありません。どうしても大量に仕込むとなると仕方ない部分は出てきますからね。個性の違いをお話ししているだけなので誤解しないでください。タレに漬け込まれてまったりとした口当たりで、身は柔らかく奥に甘みを感じました。そして歯ごたえと脂感たっぷりの縁側は最強の美味しさ、一気にいただけてしまいました。ごちそうさまでした。次の工程あるからねって途中寝ちゃうから、ね、そうどちらまでですか。今日は鶴岡まで行きます。ああ鶴岡、うん、鶴岡は大山とか行く気がするな。鶴岡で14台でしょっていうね。ああ、もうなんかね、出す。うまそう。少し残っていましたヒラメのカラスミに合わせてお酒を半分頂戴しました。マジでこれ打足やろ。もう知らない。その通りで五能線の一番いい場所を寝過ごすという大失態をやらかしてしまいましたからね。バカー、ちょっとふざけないでよ。いや、ガチでうまいっす。やっべ、この漁港の直前でね、食える飯最強ですよ、ほんと。いや、本当にうまいものをね、食べさせて飲ませてくれました。この滝場さんに大感謝でございまして、今回のはここまで、最後までご視聴いただきましてありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。